子供のスキー教室をやる上で保育士であり準指導員である先生が教えていただけるっていうのがやっぱりその子供を預ける上ですごい安心できるところかなと思います。でそれで北海道でスキーができるっていうのもまたスノーツアーの魅力もありますし、短い時間でもやっぱりなんていうんですかね、経験ができるっていうところ大きいかなと思います。はい、でやっぱり子供がだいぶ自立して行動するっていうところもいいツアーなので、今回良かったのは5歳の子もちゃんと滑れるようになって、2本だけ滑ったんですけど、やっぱりそれ以上滑れなくてですね。で、家族だけで行ってるとなかなか置いて滑れるってことが自分はできないんですけど、ポポラーさんの託児の預かりがあって、子供をほったらかしですね、親も楽しむことができましたし、まあいろんなご家族の方とまた久しぶりに会って、いろいろお話ができたので非常に子供たちもちょっと全国に友達ができていい集まりだなと思います。来年は滑れる？スキー、はい、また来年するって言ってますんで、はい、また来ます。振り返ってみると3日間もうあっという間に、まあ、楽しく過ぎたなという印象です。子供が2日目にはリフトで1人で降りてこれたっていうのを聞いて、まあとても良かったなと、参加して良かったなと思いました。最後に子供ワカサギも連れてお楽しい思い出いっぱいで帰れます。すごい楽しい3日間でした。また来年も参加できたらいいなと思います。他の家族も一緒にみんなで旅行するっていう機会ってなかなかなくって、半日のスキー教室とか入れたこともあるんですけど、まあやっぱり短い時間ですし、周りの子も初めての子ばっかりで知らない子ばっかりだから、なかなかその友達にもその場ではなることはさすがにできなくて、でもやっぱりみんなで2日3日一緒に過ごして、でスキー教室一緒にできたので、その分やっぱり友達とも仲良くなって、まあ、楽しくスキー教室に参加して、で、まあ、自分も滑れたとかリフトが出たっていうすごい自信になってるっていうのは大きいなと思います。あとは夜、まあ、みんなでお食事しに行って仲良くなれるのもすごいいいなと思うので、でまた1年後ですけどまた会えたりすると、それぞれ子供がすごい成長してるなっていうのを実感できるので、そういうのも楽しみにしてきています。まあ、一番感動的だったのは本格的にスキー板履かせたの今回初めてで、で2日目でね、上からスベッドを入れたのっていうのがすごいびっくりしたと、あと見てたら前先生がこうドーンと受け止めてくれたから止まれない時、あれ感動してまた違う友達もできたので、また来年行く話になってまた来ると思います。初日のスキーではもう僕の足から離れようとせず泣きじゃくってたんですけど、ちょっと突き放してみると、まあ、2日目は普通にスキースクールに行ってくれて、でその中でまた、リフトで泣きじゃくったらしいんですけど、で、まあ、少しはちょっとたくましくなってくれたかなと思ってます。で、まあ、これを機に家族でスキーに行けたらいいなっていうのもありますし、また来年参加させていただければと思います。今回初参加させていただきまして、ちょっとこの甘えたの息子をスパルタ教育していただきました少しはたくましくなってくれたかなと思っております。また来年参加できたら嬉しく思います。ちょうど4回目なんです。ちょうど1年前どうだったか2年前のとかっていうのを振り返る機会だったのかな。まあ、普段毎日見てるとあまり感じなかったような成長を感じられる、まだ抱っこっていうのが多かったんですけど、今回なかなか手がかからなかったので、まあそういう意味ではだいぶ成長したかな。スノーツアー終わった後にまた来年も行きたいって言って、もう1年間ずっと言い続けて行くことになったりとか、やっぱりすごいいつもできないって言うんですけど、このツアーを通してちょっとずつ自分で何でもやろうっていう成長も見られる。皆さんとの交流も楽しいから、やっぱり
イバネスでちょっとねあんまりスキーに興味がないという、まあ、参加者の中でも珍しい人間なんですけど、どっちかというとだから子供にくっついてなんかいろいろスキー教室を見てる方が楽しいんですよね。だからいろんなパターンがもう 5回目ともなるといろんなバリエーションパターンがあって、あと子供たちの中の仲良くなり具合とかね、家族の仲良くなり具合とかが毎回やっぱり違うんですよね。それが見ててもう非常に楽しくて、まあ、個人的にはあとユキトが初日と2日目の序盤見てる限りじゃとてもこいつダメだなと思ってたんですけど、なんか突然国際のね3分の1過ぎたあたりから、まあ、突然滑るようになったんで、あれはちょっとびっくりしました。子どもの発達も千差万別でそこら辺も見てて面白いです。スキーに関心のない方も子供たちがスキーで雪で悪戦苦闘してるのを見てるとそれだけで楽しいです。私は